高市の就任から出ることが多くなったのよね。特にやばい清水ミチコさんに出てもらうわ。高市この間であります清水ミチコ万博の開幕、おめでとうございます。選挙に勝つことが本当の政治ではございません。私は日頃からそのように考えております。中身が一番。このライブは名前は万博でも万物パクリの万博、眉を潜められないようなそういう中身を期待しております。眉毛描けば早苗あり、早苗あれば憂いなし、この言葉をもってご挨拶と返させていただきます。26年も自民党詐欺温度いくわよ。知らん同士が小皿叩いてちゃん引きを計算